こんにちは、高弘です。今回の動画は初心者向けです。ストリートで何を撮ったらいいかわからないという人も多いと思いますが、僕はその答えを一つズバリと提案したいです。それはシルエットです。人物のシルエットです。ストリートで人物のシルエットはとても強い被写体です。写真を見た人の視線を主題である人物シルエットにパッと誘導できます。大きく映す必要はありません。通行人に近づく必要はないです。街並み全体を切り取り、人物が小さくなったとしても、シルエットはちゃんと主題としての力を持っていることが多いです。つまりシルエットをうまく撮るだけで、それだけでいい感じの写真になるのです。初心者はまず街でシルエットを探して撮るということをやってみるといいです。実際何枚か撮ったことあるよという人もいるでしょう。でも意図的にシルエットだけ狙って撮ったという人は少ないはずです。そこでおすすめしたいのが、今日一日はもうシルエットだけ撮る、シルエット以外は撮らないという方法です。そのぐらいの気持ちで挑戦してみましょう。なぜそんなことを言うかというと、シルエットを撮るってそんなに簡単じゃないからです。僕はこれをシルエットゲームと呼んでいます。街でシルエットを探して撮るゲームだと考えてください。シルエットゲームは多くの初心者にとってかなり難易度の高いゲームです。このゲームをプレイするときは頭をそのモードにする必要があります。頭を切り替えるということです。初心者はその切り替えが全然できないので、まずは練習としてそのモードに一日中身を置いてみるということが大切なのです。シルエットの条件は明るい背景と暗い被写体、明暗差によってシルエットが生まれます。人は暗、背景が明という条件です。人が暗なので、人には光が当たっていないということに注意してください。実践的には局所的に光が当たっている場所を探して、そこに人が通るのを待つというやり方が一番わかりやすいのではないかと思います。はい、こういう壁に光が当たっているところを探します。そこに人が通るのを待ってカシャ。はい、出来上がりです。これは例なので写真のレベルはそんなに高くないです。でもシルエットが入るだけで全然写真の印象が変わることがわかりますよね。これなんです、言いたいのは。コツとしては壁はできるだけシンプルな壁がいいです。人物は頭から足まで全身が入る方がいいです。あとできるだけ広い範囲を写すこと。シルエットの部分だけ切り取るのではなく、街の風景にシルエットをうまく配置するという感覚でやってください。あと他にも細かいコツはあるのですが、それはおいおい話します。まずは3点だけ注意してやってみてください。時間帯は朝や夕方でなくても大丈夫です。ビルが並んで立っているような都市部であれば、昼間でもこのような光を見つけることができるでしょう。あと雨の夜もシルエットが入るシーンです。夜のストリートはシルエットは欠かせない要素です。夜は通行人に光が当たっていないので、シルエットになる条件が整っているとも言えます。もう一つ例を出しておきます。シルエットをもっと簡単に撮る方法は、高い場所から通行人を見下ろすということです。こうして撮ると背景が地面になるんです。地面。地面っていうのは太陽に照らされていますから、意外に明るく人物との明暗差がはっきり出てシルエットになります。あと人物とカメラとの間に余計なものが入らず、シンプルな構図を作れるというのも大きいです。どうですか、シルエットやってみたくなったでしょうと、ここまで言ってきてなんなんですが、いやいや別にシルエットに限定しなくてもいいんじゃないという人もいるでしょう。そんなにガチガチに縛るのは良くないよと。そんなに難しく考えなくても撮りたいものを撮ればいいんだよ。いいなと思った瞬間に撮ればいいんだよという意見もあると思います。確かにそういうスタイルが合う人もいます。でもね、その時にいいなと思いつきで撮った写真って要はセンスなんですよ。センス。
いいなと思って撮って、それがみんなからおーっと認められるような人って本当にごく一部です。初心者がですよ。お笑いとかも似ていて、ちょっとボソッと一言つぶやいて笑い取るみたいな、そういうことなんですよ。それを素人がいきなりやろうとしても、それは無理ですってなりますよね。今せっかくお笑いのフォーマットがあるんだから、まずはそれに沿ってやってみようっていうのが今回のシルエットゲームにあたるわけです。気の向くままスタイルはかっこいいんですけど、大抵の人はそれをやると失敗します。自分よがりの写真、いいなと自分だけが思っている写真、何が言いたいのかはっきりしない写真を量産するのがオチです。間違いないです。もう 90%、下手すると 95% ぐらいはそれで挫折します。これが風景写真とかだと、それだけである程度の綺麗さ、美しさが担保されるので、素人が撮ってもそれなりに写真になります。評価いいねもつきます。でもストリートはちょっと無理です。ストリートでパッと撮っても、もういろんなものが多すぎてごちゃごちゃになるのが見えてます。何を見せたいのか全然わからないです。パッと目を引く綺麗なものや美しいものも映ってなくて共感が得られにくいです。じゃあどうすればいいですかって言った時の答えがシルエットなんですよ。だからまずシルエットで撮ってみてください。シルエットを。シルエットを撮るって決めてしまえば頭の中がクリアになってとても整理できます。主題が明確になるし、いいことずくめです。シルエットは単純に見えて結構ハマるゲームです。撮れた時の達成感もそうですが、何より撮るまでのプロセスが面白いです。あとシルエットゲームをやり込めば、自然と光と影で物事を見れるようになります。これもシルエットをおすすめする理由の一つです。光と影を意識することで今後の写真上達スピードが全然違うものになるはずです。この辺の話はまた次の機会にとっておきます。とりあえず今回言いたかったのは、シルエットだけ撮ると決めてやってみるということ、そしてコツ、壁や地面を利用するということ、そして最後にシルエットゲームはそのプロセスも面白いということです。初心者の方ぜひ試してみてください。最後に作例として僕の写真をいくつか見せてお別れします。それではまた。